結構ね、がっつりなボリュームのあるハンバーグ、ステーキ結構です、ね、先ほどご飯を食べてきたのであの今日カフェ的な感じで来ました。喫茶店ですね。こんな感じで、そう、うんね、結構うまいって聞くんで、まあ、こうやって写真があるだけでもありがたいなっていう。やば、あ、メインのパフェが、パフェがあります。こう喫茶店にしたらだいぶあの値段も低くて、タイムサービスもあったり、ね、すごいね、店員さんもなんか気さくでね、なんか全然愛想もすごい、うん、ここはオーナーの方が書かれた絵ですね。いろんな方が書いてる、ね、あ、そうですね、創業がもう40年ぐらい、まあ、途中まで数えてたけどもう大体それぐらいみたいなね感じです。すごいね、やばいなこれは。ビッグサイズじゃないけど、ビッグサイズのメニューじゃないけど、あ、これで、比較するとこのジャンプとほぼよりでかいサイズです。うん、あ、うまっ、うん、やばっ、生クリームこれ、うん、あ、これうまっ、なんかチーズかな、これチーズケーキじゃないですか、なんかすごいシャリシャリした中のアイスですね。その外側にホイップクリームとこのチーズ、ブロック状の切れたチーズが乗ってます。ちょっとチーズもクリーミーなアイスがそんな感じです、うん、でこのまたストロベリーシロップが最近かかってます。これとの混ざり具合がちょうどいいんですよ。はい、ありがとうございます。ああ、よかったですね。この感じ。時を忘れるっていうか。なんか1時間ぐらいいましたね。
タン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。